かずに出しちゃった。だけどナイキが、って私のツインテールがーってナイキ、もうやばいよ今日めっちゃ食べたよ。もうおで多分ね、今体重乗ったら多分史上最生きてきた中で一番多分重い体重だと思う。マジでそのぐらい食べた今日。やばいってマジで、やばいってやばいってやばいってやばいよやばいよ本当に。今日めっちゃ食べちゃったよ。昨日の混ぜそばの時写真ない、そうなんですよ、混ぜそばの写真はあるんですけど混ぜそばの時の写真はないんですよね。写真4人で撮ってないんですよ。何食べた、めっちゃ美味しい甘いものをいっぱい食べました。食べちゃってもう多分今ほんまにやばいと思う。もうなんかね、痩せるためにね、なんか目標としたものがあったんですけど、それがさっきねなくなったんですよ、目標みたいな。だけどもう諦めてる、もう痩せる。でなんか目標があったのにそれが急に消えちゃったから、もうダイエットする気がなくなってしまって、もうおデブになりますしなのそらは。もうほんまにダイエットしようと思って食事改善してても全然痩せられないのに、もうダイエットしないでおこうって思ってでも生活したらめっちゃデブになると思う。本当にデブになると思う。お得意な仕事だったらもうマジで最高。皆さんハートありがとう。ただいまです。あ、そうみんなね、なんか届いたらしいですね、あれサイン会とか。切れてますか？切れてますよ。私はもう家族に切れてます。家族とある約束をしてたんですけどそれが取り消されて、もう私は切れてます、マジで。だけどもうデブになります、もうデブになります、豚になります。しなそら、そう3年間そう言ってたんですけどね、積み上げてきたものをもっともっと、それは無理みたいですね。ひさぼんさん、皆さんありがとう。やばそうに見えんから大丈夫。そうみんながそう言ってくれるからね、本当に永遠とね私はデブのまんまなんですよ。やばい、席大切にしてください。もう本当痩せたいんだけどね、気持ちはもう本当に誰よりもあると思うけど、もう今は痩せる気がなくなってしまって、目標がなんかさ、目標がなくなったらさやる気出んくない？多分皆さんとお話し会が握手会ができるってなったらもうね毎日断食ぐらいの勢いがすると思う。そうだからね、岸壁ライブあるんですけども違う目標があったんですよ。目標があったのにもかかわらずだよ、もうマジ泣いた。家族裏切り、旬にしてその約束がなくなる。でも別に自分悪いなんかもほんま切れてる、今めっちゃ切れてる。家族に対してブチ切れ、ほんまにもう家族いたしブチギレ、もうもうコキよ、もう知らんから、もう家族になんか出ません、反抗期。かまちゃんさんお花ありがとう、ハートもありがとう。言い方が起きちゃうのが不思議な、確かにブチギレ切れてます。本当に今日なんかもう本当にずっと言ってるんですけど、あれなんですよね、もう今もう明日確か何もないんですよね。だから明日ちょっとホームセンターとか行って家改造しようと思うの。また来ました、シナのおそらはの家の改造。私なんかテレビのコードを、あ、テレビのコードって電気屋さんか、テレビの伸ばすコードを買おうと思って思ってます。ひさぽんさん、かわいい、ありがとう。それは絶対に無理するな、反抗期です。いやでも本当にあとなんか線がこうビヨーンって長くなってるやつでもを隠せる、あの白いなんか板みたいなのを明日買いに行こうかなって感じです。
今ね、あの昨日ご飯食べに行ったからちょっとお金がなくてね、カツカツなんですけど、あの延長コードみたいなのと、あとそれを隠すやつを買いに行きたいと思います。って言って多分買いに行かないんだよね。そうケーブル、え、みんななんかあのなんだっけ、安くていいやつあれは教えてください。100円ショップに売ってるあの隠すやつですか、コードを。そう、年中無休の反抗期です。延長コード、そう、100円でも売ってるか。そうコード隠すなんか白いやつ、テレビボードで隠してる。テレビボード、ボードアイスにある。あ、本当に？あともう本当にね、ちょっとまた来月ぐらいになったら服のタンスを買おうかなって感じです。服のタンスが本当にやばくて、もうポンピッチンピッチンなんですよ。キッツンキッツンだ、キッツンキッツンなんですよ。めっちゃ三段ボックスが今ね、透明のやつ買ってるんですけど、透明のやつさ、服の中身が見えちゃうから、それを透明嫌なんですよ、見えちゃう、中見えちゃう。ケーブルカバー、ハイスキュッカバー、ケーブルダクト、三宅さんタコありがとう、マタさんトートありがとう。そう、もう今家族に、私反抗期やからもう家族に一切聞かずにやるから。いろいろでくるくる、某ダイソーにあります。要所仕事カードでお疲れ様です。収納、そう収納ね、今めっちゃ欲しくて、なんか誰だったっけな、誰かとメンバーさんと話した時に家に鏡が届いたみたいなんじゃないですよ。全身鏡届いたって聞いて、あ、またなんか全身鏡欲しくなって、置くとこないんですけどね、全身鏡欲しい欲また出てきました。ベッドも欲しい欲出てきた。マットさんハートありがとう。透明展示用の図工をするときに買ったことがある。こんばんは、元気だよ。ホームセンター、美人さんの雰囲気。髪の毛をまとめ髪にしました。浜田さんバラありがとう。でもほんまに今日多分体重今乗ったらやばいと思う。でもパシェと LINE してて、今日パシェいっぱい食べたらしくて、明日から頑張りますって言ってた。全身鏡ドアにかけるタイプ、そうなんですよ、あるんですよ。ドアにかけるタイプはちょっと自分っぽくなくて、息をつけ忘れた。今日はもうメイクがよれまくって。髪型好きなんてありがとう、嬉しい。もう嫌な、でも聞いてください、今日の朝ごはんね、キャベツに塩昆布ふりかけたんですよ。で最近買い物行ってめっちゃ痩せるためにいろいろ買ったんですよ、バカみたいに。ドレッシングもごまドレ買おうかと迷ったけど、青じそドレッシングにして、ノンオイルの、カロリーめっちゃ低い。でその塩昆布、あのキャベツに混ぜると美味しいらしくて買って、あとガム買って、あとなんかあの何があったっけな、あともう一個なんか買ったんだけど忘れちゃった。あ、お茶がなんか食物繊維がめちゃめちゃ入ってるお茶買って、めちゃ美味しかったんですよ。16茶で
食物繊維が 5g とか 8g とか入ってるらしくてめっちゃいいなと思ってそれを買ったんですよ。普通にまあ高いですけどめっちゃ150円ぐらいするんですけどお茶でビビって、でも買ってみて美味しかったから、しかも脂肪吸収抑えたり糖の吸収抑えたりとかめっちゃなんかいいことが書いてたから初めて100円以上のお茶買っちゃった。レモンカレー美味しそう、皆さんハートありがとう。塩昆布はずるい、そう塩昆布買いました。あのなんか仕事帰りの人が乗ってるやつ。青じそはそうエネルギー控えめに見えるけど案外そうそうなんか9キロカロリーって書いてた。ソラハちゃんソラだよ。キャベツとごま油と塩昆布がおつまみに最高。ちょっと今日やってみよう。今日寝るご飯ごま油高いんだよなカロリー。やべえお腹空いてきた。テンションやべえほんまに。オンとオフの差が激しいぜ。オンとオフってか切れてる時と切れてない時の差。ギャーさんルビーありがとう。パシーパシキムチ納豆豆腐の組み合わせはいるし、そうそう、それも一回やったんですけど、でもまだ天使あの豆腐あるんですよね。1個じゃない3つ3パックある。目標がなくなっ本当にもう言えないんですけどお父さんとお母さんから、あお父さんからかな、お父さんから好条件をいただいたんですよ。痩せたら何キロまで痩せたら何してあげるみたいなって言われて言ったんですけど、あ昨日なんか別にそんな怒るかみたいな感じのことを私がしたんですよ。でそれでさっき電話でなんかあの家帰るとき暗いあの外暗いから電話したんですよ。じゃあなんかやっぱ昨日なんか悪いことしたからなんか悪いことしたからもう あの痩せてもご褒美あげませんって言われてから、あもう分かりましたじゃあダイエットしませんって言った。そうもうキレッキレもうキレッキレです、キレッキレです。今多分ダンス踊ったらめっちゃ素晴らしいよ。いやめっちゃダンスだった。あ、ダイエット。悪いことしてない。してない。待てありがとう。悪いことじゃないんだよ。悪いことじゃないんだよ全然。今多分本当にね言われたことの反対のこと全部すると思う。お風呂入れって言われたら風呂入らないと。ほんまに本当に STA の中で一番めんどくさい人間だと思う。でご飯食べるなって言われたら太るから、ご飯食べるなって言われたら多分めっちゃご飯食べると思う、お菓子食べると思う。で携帯使えなくなったらあのめっちゃブチギレと。だからね思ったんよ、もうびっくりするぐらいガリガリになってやろうかと思って、びっくりするぐらいガリガリになってやろうかと思って。そらさんもうおこなんですよ、もういいよな無理。ほんと嫌い、みんな家族みんな嫌い、ほんと嫌い家族マジで、ね、感情による。ほんとにね私がねこんなあの一つの何か出来事によってねこうなんて言うんだろう、あの感情がすぐに切り替わったりするのはマジ家族だと思う。マジ家族もそうだもん。めっちゃねあれさっきまでなんでこんな優しかったのに急に切れるのっていうみたいなのがあるんですよ。あのソラも多分それなんだよね、家族がそうだからソラもファって変わっちゃうんだよね。マジ家族に似てしまった。気分屋っていうのかなんかそのマジでえってなる。ハートさん入ってありがとう。そうだね、聞いてくださいよ、今日はね変えられたけどね、昨日なんかねあの携帯ね使えるのがね
8時までだったんですよ。8時までに変更されてた。ほんと泣いた。ビビるかな。もう何もできんじゃん。ああ。家族から LINE 来たけど、もう既読スルーします。私は インディーさん、ハートありがとう。ショールーム期待してた。本当？え、そう、でもね、今日はね、時間変えられてた。え、けどさ、携帯もさ、そんな早くに10時半で終わっちゃう。酒飲んでませんね。酒飲めないから、じゃあ見てください。今日カルピス買った。ちっちゃいカルピス。でっかいカルピスだったらダメかなと思って、ちっちゃいカルピス買いました。これは約100キロカロリーぐらい。月1。いや、ほんとよ、マジで。もうほんと。これはもうカルピスで。カルピスで忘れよう。体にピース、カルピス。終わってたよ。あ、ちょっと残ってる。バジルマンションさん、うま、ありがとう。焼きカルピス。でも本当に家族から LINE 来てるけど、マジでマジで記憶する。いつもだったら、あ、言うけど、いつもだったら、あ、こんな言葉来てるって言うけど、もう今は無理。そら怒ってる、本気で怒ってる。焼きカルピス家に500。でも水ね、一瞬で飲めましたよ。大きいやつかちっちゃいやつか忘れたけど、あ、ちっちゃいやつか。このサイズの水一気飲みで、誰だっけな、誰かと対決して勝ったんだよね。瀬戸マイクで MC で。そう、起こそうか。でもみんなが思うよりめっちゃ反抗するよ。めっちゃ毎回これあるから。私が女の子、ミロさんハート、ウィンディさんハート、ありがとう。反抗期の空も可愛いだって。キャラニさんから何か届いた。あれですか、あれ、サイン会、サイン。今日の洋服を話を変える。今日はね、ファンの方にいただいたやつです。マックシェイクのエスサイズ怒ってる。自分で買うよ。ミニさん、あなたもありがとう。ミニさん、あなたありがとう。サの怒りが止まるんじゃ。プンプン丸だぜ。ここそら親が郵便物勝手に開けたから。え、それは嫌だ。私、郵便物自分宛なのにそれを開けられてたら怒るかも。可愛いから何でも許しちゃいそう。心が落ち着きました。本当ですか。めっちゃいい言葉並べてるやん。完璧ライブね、10月。なんか家族も言うけどさ、家族からさっきからさ、パパからさ、あのふざけんなよっていうさ、善逸のスタンプとかさ、そんなんだからみんなに嫌われるんですよっていうさ、あの忍さんのスタンプとかさ、夢の国の某夢の国のあのしましま模様のオレンジのあのぴょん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 飛ぶキャラクターが怒っとるさ
タンプ、怒って動きながら怒ってるスタンプとか送れてくるけどさ、いやこっちが怒ってるんやって、いやこっちが怒ってるんや、来い。コキンさん待ってたのありがとう。本当に見ようかな、マジプンスカプンスカ。そうユミリンさん、そうそうそう、10月23日こんばんは。アイドルってすげえ、いやめっちゃ空怒ってるけど、そうよ、スタンプで煽ってくるから、攻撃受けてます、もう送れませんけど。スライスネーさんハートありがとう。パパさん子供か、いや多分ね、多分ね、笑ってほしいか 何してほしいか分からないけど、もう知らん。ソラハもうほんまに本気で怒ってる、初めてこんなに、なんかね、いや分かんないんだけど、別にね、別に怒る内容じゃないんだと思うんだけど、なんか何かが重なってるのが分かんないんですけど、めっちゃなんかイライラしてる家族に対して。なんか罰みたいなスタンプ来たけど、いやこっちが罰だし、プンスカプンスカポイシーポイシーなんかがあるとすぐパシエって言っちゃうんですよね。親子ゲンカ、すごいすごい、そうそうそう、早朝に配信してました。今日のお仕事はビビるほど楽しかったです、めっちゃ楽しかったので早く情報解禁してほしい。なんでやねんっていうスタンプ来た。今は家族に LINE してませんよ。そうパシェと仲良くなって、そうそうそう、フーサラなんだよね、さすがじゃん。足当てではないです、でもメンバーさん当てかも。スキビ見せてもらった、アシェさん、アシェのこと好きなんですか。なんか自分ソラハってマジ気に食わないことがあったらすぐ表情に出ちゃうからダメなんですよね、本当に。アリちゃんさんでもないです。パシェの家には卵と糸こんにがありそう。誰、それパシェ情報ですか。そうパシェにね、シェカラシカ踊るときにパシェのこと思いながら踊るねって言ったら、パシェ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 パー言うてシェカラシカ実質ソラハですか。マジで表情出ちゃうんですよ。ぐるーあほーい。マイキュー。オキちゃん。あ、千穂さんのツイッターに私載ってた。パシェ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 パ。シャパーコーコさん、剣道モード、そろそろ配信終わるかな。今日はサイン届いて、お皆さんサイン無事届いてよかったです。誰もありがとうコキンさん、今日はもうこのままにそう怒ってるから。
皆さん瀬戸内ライブラリーまだ入ってない方はね、ぜひ会員見てみてください。本当にあの今日の会議で本当にいろいろこうマジで結構情報解禁して、もちろんいつやるかとか、まあ大まかな、まあ、開催地とかこういろいろ本当にいろいろ決めていってるので、多分本当にあのめっちゃ絶対にいいイベントになるし、本当にもうビビるぐらいいいイベントになると思うので、もし入ってる方はその開催予定の日はねお休みを取って実際に来てくださったら嬉しいなって感じです。かまちゃんさんファイトありがとう。ソウルハシカシェカラシカソウルハシカ。では、ランジャメます。13位マットさん、12位コキンさん、11位ナオさん、10位タムタムさん、9位トマスさん、8位オリコークさん、7位プラピーさん、6位ダブルコンソメさん、5位キノピーさん、4位テルボーさん、3位ノスケさん、2位ビンディさん、1位キャスさん、ありがとうございます。バジラモンサさんおっぱいありがとう。そう、花火、そう会議、そう見てくださってる方とか、本当にコメントしてくださる方とか結構増えてて、コメントの流れも早くなってたりとかして、本当にありがとうございます。いろいろ特典がいろいろあるのでぜひです。ではでは、配信終了したいと思います。皆さん今日も一日お疲れ様でした。岸壁ライブと配信限定公演の開催が決定したので、ぜひそちらも見てくださると嬉しいです。では、バイバーイ。ありがとうございました。もうね。